あ、恋とかその辺のくだりも、はい、エマさんは仁平くんを好きになったせいで蛇になりました。さらっと、ほい、ということで今回もやっていきたいと思います。ってことでさあ、エンダー先生に話しかけましょうか。親の目を倒して学園長を救うのよ。頑張ります。学園長のピンチ、親の目退治。エマに取り付いた悪霊は消えたわけではなかった。突如現れた怨霊親の目は学園長を丸呑みにすると、あっという間にその場から消えてしまった。親の目を探し出して学園長を助けよう。マジであれもう丸呑みにされたん、怖っ。黒縁の伊達メガネ、ワンパクキャップ、開ければ回帰、食顔ベロン。何それ。え、何それ最後の。とりあえず、お、ミッションスタート。とりあえず、全然ね、装備品とかが装備できてなかったり、おっと、技メダルとかもセットできてなかったけん、前回から今回の間に、それをいろいろ装備を変えたり、技をセットしたり、あとはね、私のこのバッキーラーだけで、あとのメンバーのね、召喚できる音量を全然セットしてなかったけん、それもセットしたけん、これからはね、いやこれからはきっといろいろと召喚して戦ってくれるはず。よみがえる、よみがえらないでください。でもなんかいろいろとさ、この召喚できる音量のメダルをゲットするんやけどさ、1個しかセットできんくって、なんかもったいないよね。いろいろと召喚したいけど、あれもこれも召喚したくなるわ。なんかみんないろんな技と武器をセットしたけん、多分圧倒的に強くなったはず。前までに比べてだいぶ攻撃力も上がったけんね。あの装備品、前回の報酬でもらったあのワンピース、麦わら帽子とワンピースをセット、これ拾うやつ、セットとか装備させたんやけど、見た目変わらんねよね。あれ見た目変えさせるにはどうすればいいの。おっと、なんかまた違う方法とか、反映されるやつとされんやつがあるとかかな。あれ攻撃の範囲めっちゃ広くない。ちょっとやめてよ、撃ってくるの。しかも逃げないでください。ね、バケーラさ、なんか勝手に出てくるんやけど、私が出しやんかな。なんか気づかんうちに出しやんかな。いまいち分かってないんよね。なんか別でね、ちゃんと単独で行動して攻撃してくれるけん、すごい助かる。この音量を召喚しておけば、ちょ、アイテムとかさ、全部自分で出てくるようになってほしいんだけど、何あの目のマーク、どこだ。あっちは外みたいやね。こっちか。なんか、あ、違った、これではない。怖い、なんかすごい吹っ飛んだ。こない、あー、今ポーズのチャンスだった。ポーズのチャンス、そんなことを考えて戦わなければいけないという。お、雷撃コマンダー光線銃をゲット。なんか結構さあ、親の目来たんやないこれ。結構ね、あの同じ名前の武器やけど、前についてるさっきの雷撃コマンダー光線銃、だからなんかいろいろ違うんよね。同じ武器でも攻撃力が全然、ちょっと待って、私キャー、え、死んだんですけど、死んだんですけど、ちょっと待って、何あれ、健康に悪いからな。何あれ、生きろ。あんな状態になるの、やられたら怖っ。ふわーって、なんか天使みたいな。おしゃー、行くぜ行くぜ。おっしゃー、来たー。健康目に割るー。ちょ、待って、これ攻撃受ける。この範囲攻撃受ける。いけいやかき一戦。怖いよー。何あれ、なんかめっちゃ、水着姿の男に応援されようやけど、なんで。
ここ全然プールのとことかじゃないことない。どっから走ってきたよお前。してていけるか。赤き一戦、どうぞみんなじゃんじゃん攻撃して、超攻撃して、いけチャンス、赤き一戦、どうぞおっしゃー、獅子黒クマ召喚したところで召喚したところで参ったか。やばい、なんかめっちゃ今から落ちとるよ。気になるんですけど、高カロリーの食事には気をつけようぜ。そこ心配するとこ、何を拾いようよ。というわけで今学園長は無事だぜ。獅子黒クマ高校用撃破、キーペイさん、何学園長のピンチ、親の目退治、大変よくできました。誰に装備させようかな。てか戦闘でめっちゃいろんな武器とか手に入るよね。パパを助けてくれて、いい感じ。買うとかいうのはないんかな。本当にありがとうございました。私が怨霊に取り憑かれてたなんて。いいものとか。皆さんが退治してくれなかったら。あ、無事帰ってきた。本当にどんなお礼をしたらいいのか。え、お礼くれるの？何もらっちゃおっかな。そこはヒーローっぽくお安いご用さじゃないの？それが理想だな。現実はこっちだ。でもな、エマも無事でよかったな。はい。かわいいよね。なんか、ほんと、あれ？エマ女版って感じ。エマさんたら顔が真っ赤になってる。もしかして、ジンペイくんに惚れちゃって、まさかそんなことないか。ありそう。そう。若干肌赤いよね、なんか。あれ？なんか白いって言ったけど、あの音量。外におった。おー、これでやっと。かわいいエマ。また現れたりせんよね。今度こそパパの胸に飛び込んでおいで。ママ。デジャブとかならんよね。エマ。はあ、よかった。解決。若干なってほしかったけど、諸君のおかげで娘が無事に戻ったぞ。ありがとう。二人とも無事で本当に良かったね。よし、これで一軒家落札だな。一軒家落札しないでください。何それそれを言うなら一軒落着じゃない。こっちの方が確実に言いやすいよね。おお、それそれ、さすがのコンビネーションだ。あ、そうだエマ、さっき言ってたお礼のことなんだけどさ、ジンペイくん、ヒーローは見返りを要求しないの。自分から蒸し返すという。なんかあれはね、最初の日以外自分で寝に帰るっていうことがなくない？なんか勝手に戻されよ。俺たちのこと見てるけど、これ、あ、これがもしかしてあれか。あんまり無理はしないでね。桃小屋的な。休憩も取ってね。私たちも待ってるから。わからんけど。ちょっとみんな。なんかそんな感じ。誰に向かって言ってるの？我が国の伝統文化をゲット。あれは一体何なんやろうな、ゲットしよるやつ。投稿しながらいろんなものをゲットしていくやつ。おはよう。おはよう。どうもどうも。どこですかね。ちょっとあのマップの見方がいまいちよく分かってないんすよね。私こっちか。おはよう。はよ。そして押しのけていくやつ。アイテム回収しつつ、みんなに挨拶もしつつ、投稿。投稿完了。ふう。そしていつもの平凡な授業。というわけで以上。授業の内容も見てみたい一回ぐらい。お、なに？お呼び出し。腹減った。肉肉ジューシー肉油。お礼か。なあエマ、まだつかないのか？もうあからさまに高そうなお店やん。つきましたよ。ジンペイさんが何を喜んでくれるのか迷いましたけど。デートやね、デート。男の人は大抵はお肉が好きと聞きまして。でもそういうのはほら。女の子におごってもらうんすか。このお店のローストビーフとっても美味しいって評判なんです。まあでもお金なさそうやしね、人生。なんかすげえいい匂いがする。
その横のワイワイ市場も私は気になるよ。お、みんなこっそりと。なあ、これはどういう状況だ。仁平くん、エマさんを助けたお礼に食事に誘われたみたい。なぜ一人なんだ、みんな戦ってたぞ。俺たちも戦ったんだけどな。仁平にしか興味がないんだね、エマちゃんは。さっき計測してみたんだけど、彼女体温が急激に上昇してたの。そんなことをしてたのか。間違いない、これはエマさんなりのデートの誘い。こんな高級レストランでデート。仁平くん羨ましすぎる。あの、仁平さん、今日は一緒に食事してくださって嬉しいです。何、もう終わったの？いや、なんかこっちこそ悪いな。これからだね。ところで、ローストビーフってどんなのだ？要は牛肉の蒸し焼きで、独特の風味があって柔らかくて美味しいです。なんか向こうの方にも時計の時や。へえ。超指導的な感じやね。そいつは期待できそうだな。でも牛肉と一緒に焼かれる蒸しはどんなのだ？蒸し焼き、そういうこと？あの、仁平さん、食事の前にどうしても伝えたいことが。え、ここで告白？なんだ？あの、単刀直入に申し上げます。え、ここでさ、振られた後におごるとか言えじゃない？仁平さんのことが。なになになに、どうしたどうした？また何かに取り憑かれたとか？どうなってんだこれ。ヘビ魔獣。どっか行ったし。おい、これってもしかして。何、取り憑かれたの？もしかするね。なんだよ、どういうことだよ。取り憑かれやすい体質ってことは、あの子エマさんは仁平くんに恋心を抱いてたのよ。それとこれとどういう関係だ。なんでこうなるの？うんうんうん、この学園には恋愛したら学園を去ることになる呪いがあるの。何それ。何それ。アイドルグループか。この3年間青春をすることができないの？その名も恋愛禁止の呪い。呪い。この学園にある学園七不思議の一つだね。こんだけ人がおって3年間閉じ込められているのに恋もできんとか無理やろ。この学園にはあるんだよ、生徒に恐れられている7つの不可解な出来事が。で、取り憑かれてしまうってことを恋したら。なーに？エマがまた新たな何かに取り憑かれただと？なんかマリオのピーチ姫的な感じで、ちょいちょい問題というかね。助けられる感じなんかな。はい。貴様、はいとは何だ？いや、事実だからしょうがないよ、ね。お前、もしエマの身に何かあったら、ただではおかんぞ。こっちのせいなんすか、助けたのに。それで、エマに何があったか、詳しく話してみよう。あ、恋とかその辺のくだりも、はい。エマさんは仁平くんを好きになったせいで、蛇になりました。さらっと。バラした。しかも爽やかに。爽やかに。なんだと？エマがお前を好きになっただと？いや、でもほらね、命を助けてくれた恩人だから別にいいんじゃないですかね。今はそっちよりも呪いの方を。そうであった、それはもしやあれか、例の恋愛禁止の呪いか。それは別に学校側が何かをしたとかいうわけではないよね、呪いをかけた的な。はい、そうです。なんてことだ、エマに恋愛など関係ないと気にもせんかった。喧嘩じゃない、関係ないわけないや。今年のエマが恋愛、しかもヘビに。でも土の子みたいになっても可愛かったですよ。可愛くはないな。それフォローになってなくない？あれ絶対どこに行ったんやろ。即刻に早急に迅速にアズスンアズで娘を救うのだ。アズスンアズめっちゃ久々に聞いた。で、なんか普通に教室戻ってきてるけど。がっつり引き受けちゃったけどどうすんの？そもそも健全な学校で恋愛しちゃいけねえとか辛くねえか。呪いのせいでこの学校の女子は恋愛をしないようにしてるみたいね。しないようにとかできるんすか？なんか
かわいそうだな。それがエンナ先生の書いた大人の恋愛術って本を読んで。恋愛禁止やのにそんな本書くなよ。自分の気持ちを制御できてるらしいの。へ、そっち、そういうこと。それって何気にすごい本ですね。エンナ先生の大人の恋愛術、エンナ先生が手取り足取り。そういうことではないと思う。たまらん。仁平くん、つっても何の手がかりもねえよな。恋愛が起こりそうなところに行けば何か分かるかもしれないけど。ってなんだ。恋愛が起こりそうなところってどこだ。学校じゃないの、違うの。エンナ先生のいる保健室。いやいやいや、それは仁平くん限定だね。この学園で一番恋愛してそうな人って誰かな。一番恋愛してそうな人、それってそんな人がいるの。人気者、モテまくる的な。エンナ先生。そんなキャラがおったりするんかな。仁平くん、エンナ先生から離れて。じゃあ誰なんだよ。それを今話し合ってんだよ。学園一の人気者といえばキュービ先輩です。キュービやって、キュービ。あいつか。切れ長な目をしたイケメンっていうことかな。キュービ先輩の周りなら実際に恋愛してしまう女子が出そうだよね。よく商業エリアで女の子たちとショッピングを楽しんでるんだって。女の子たちと。よし、じゃあ早速そのチクビ先輩のところに行ってみようぜ。何それ、どうやったらそうなった。キュービ先輩。すごい間抜けな名前になったんだけど。おーし、追撃、恋に恋するヘビ魔獣。メニューに新たなヘルプ項目が追加されました。ガシャが解放されました。ガシャがあるの。 FST の間に本校舎5階のガシャ部へ行ってみましょう。みんなでミッション、マルチプレイ。ミッションポートでインターネット通信やローカル通信を選ぶと、通信機能を使って一緒にミッションを遊ぶマルチプレイができます。インターネット通信は遠くの人と、ローカル通信は本体を持ち寄って近くの人と一緒にミッションを遊ぶことができます。最大4人まで一緒に遊ぶことができますが、人数が足りない時も自分や一緒に遊ぶ相手のメンバーがついてきてくれるので安心です。インターネット通信で誰かがメンバーを募集しているミッションに入るときは、募集中のミッションリストからミッションを選んでください。 Y ボタンで選びたい条件を決めて検索できますよ。自分で募集するときは、募集条件でフレンドやパスワードを知っている人だけなど、いろいろな条件をつけて募集できます。募集開始を選ぶと、準備しながら参加する人を待てます。準備できたら Y を長押し、全員準備ができたら出発します。みんなでミッションをクリアしましょう。SD チケットが必要なミッションでも、募集リストから参加するときは SD チケット消費なしで挑戦できますよ。自分で募集したときの方が報酬がたくさん手に入ります。 SD チケットってなんだ。チャットとエモートでワイワイ話そう。普段マイナスを押すとチャットエモートメニューが開けます。この中で好きなチャットやエモートを選ぶと喋ったり動いたりできます。通信プレイで遊ぶときなどにもチャットやエモートを使ってみんなでワイワイ楽しく話しましょう。フリースタイルタイムってことで、ここの5階にガシャ部があるとか言ったね。ちょ、上行こう。上、え、5階、ここやん。どこ、ガシャ部って。ねえ、どれどれどれ。おお、すごい、これ全部あれか、部活の教室ってことか。で、ガシャはどこっすか。一応なんかこれ書いとんや、いろいろ。天体観測部、Y タイムズ編集部。で、そんな感じで探していけばいいのね。YSP クラブ。YSP クラブ？あれは？あっちの、ヒーローなんちゃらかんちゃらみたいな。あっちの名前なかったけど、もともとあっちの部室じゃなかったの。あれ、こっちの方は？あった、あったよ。ガシャ部、ここや。ん？こっちか。ふぅ、素材、メダル。ガシャは計画的に、1日1ガシャ。何が出るかわからないワクワク感。いや、早く癖になりますね。この小さな球体は小宇宙そのもの。君もそう思いませんか？すごい、見てこれ、壁一面に。いいね。良きですね。で、こっちの手前の2つは？あ、これは関係ないってこと？
メダルか、素材か。メダル。ガシャを引こう。ガシャ部の物質ではガシャコインを使うことでガシャを回すことができます。ガシャコインとか持っとったっけ？ガシャからは様々なアイテムやメダルを入手することができます。ガシャ部には4種類のガシャマシンが存在します。あ、じゃあ手前のもやっぱ関係あるのか。様々なアイテムを排出する赤色のよろずガシャ。装備類のみを排出する青色の装備ガシャ。様々なメダルを排出するオレンジ色のメダルガシャ。素材のみを排出する緑色の素材ガシャ。ガシャコインを手に入れたら目的に合わせて積極的にガシャを回してみましょう。あれ、赤とオレンジは同じ？様々。また各ガシャには日替わりでピックアップアイテムが設定されています。ピックアップアイテムは特に出やすくなるので目当てのものが並んだら回してみると良いでしょう。そしてガシャを回すほどコールやのレジェンダリーアイテムが出る確率が上昇。ガンガン回してゲットしましょう。一度レジェンダリーアイテムを出すと上昇したコールや排出確率は元に戻ります。ふんふん。本日のピックアップ、氷結岩、今ね、コマさんが装備したんよね。コマジロも無重力ハンド。なんかもったいない気がするな。こっちは赤い方準備中。なるほどね、そういうことね。メダルあるの？10回ガシャれる？足りんやん。何個ガシャが、ガシャが、メダルゼロやん、できんやん。どれも同じメダル？くは。全然無理じゃないっすか。メダルがないじゃないっすか。メダルも拾ったりとか、っていうことかな。ちょっと待って。装備を整えておこう。なんかね、こんな感じで。あれかな？この辺の防具とかやったらあれやけど、おしゃれグッズで身につけたら反映されるってことなのかな？黒縁の伊達メガネ。伊達メガネとかはさ、あれじゃない？コマさんにした方がいいんじゃないですかね。頭防具。ワンパクキャップ。ワンパクキャップはあれやね。よいしょ。全然反映されんねやね、やっぱり。リトルコマンダー。この辺でね、いろいろと装備させたんだけども。戦機コマンダー光線銃。攻撃力上のやつ。あ、この普通のコマンダー光線銃の方が攻撃力高いんやけど。あ、これも、さらに高い。雷撃コマンダー光線銃。よっしゃい。どんどん強くなっていくね。ほらほら、氷結弾。じゃあ、あとは、ちょっと、違う。違う。じゃあ、人兵、ここにさ、ワンパクキャップかぶせとこ。見た目は変わらないものなのか。剣豪ベニマル。これで、今装備しとるのが、普通のイーターブレード。129ね。これ以上が、ないね。じゃあ、このままでいけるかな。あとは、ライド、メラ。いや、ここは、獅子王の方。カレー獅子王ナックル。あ、普通の獅子王ナックルの方が高い。じゃあ、これで、ふぶきちゃんはね、まあ、本人しかないんよね。一応、扇子を装備させているのだけども、ジェットブーツと。なんかこのジェットブーツ武器なんやってね。逆ジェット噴射でバックしながら敵を攻撃。普通に防具かと思っとったけんびっくりしたよ。こんな感じで OK か。で、なんか爽やかスムージー持っとった。こんな感じで。はい、ということで、じゃあ今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますのでそちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。ってことで、もう結構普通にね、敵と戦ったりしよるだけでも、だいぶ攻撃力の高い武器とかがゲットできるっぽいけん、そういうのでどんどん揃えていこう。あと、メダル、ガシャメダルが欲しいです。どっかで拾えるんかな？